皆さんこんにちは、亀ちゃんです。先日ですね、シマノのクーラーボックスフィクセルベーシスの22リッター、購入したんですけど、ぶっちゃけどれぐらいの氷を溶けないまま保持できるのかの、検証をやってみたいと思います。ただ1個のクーラーボックスでテストしても比較にもならないし、面白くもないので、手持ちのクーラーボックス全部と、あとこの発泡スチロールのこれ20リッターなんですけれども、合計4つで比較をしていこうと思います。で、一度試験するクーラーボックス紹介しておきます。一つ目がシマノのフィクセルベーシスの22リッターですね。今回新しく購入したハードタイプのクーラーボックスです。で、キャンプ用品のメーカーではなく釣り具用品のシマノから出ている代表的なフィクセルシリーズの一つ で、グレードは下から2番目のやつですね。で、どうしてこのクーラーボックスを選んだかっていうのは、別動画で詳しく説明しているので、ぜひそちらもご覧ください。で、次がこれですね、ロゴスのデザインクーラー15リッターですね。で、これ僕がキャンプを始めた時に、買った、人生初めてのクーラーボックスです。で、ソフトタイプなんで軽いし、折りたたんでコンパクトにすることができます。で、15リッターは、ソロには十分、夏から秋の暑い期間にはもうめっぽう弱いです。雪中キャンプとか冬キャンプなら、保冷剤が少なくて済むし、そもそも気温が低いので、寒い時期に不自由を感じたことはありません。で、もう一個これですね、モンベルのクーラーボックス 2.5リッター、これは徒歩キャンプに行く時に使ってる小さなソフトクーラーボックスです。これちっちゃいんで、バックパックの、天井の方にピタッと収まるんで、軽量でキャンプしたいなっていう時にはかなり重宝しています。ただこれ500ミリ缶2本と、ちょっとした食料を入れると、もういっぱいにパンパンになります。で、もう一つはこれコメリで買ってきた、発泡スチロールのクーラーボックスというか、箱ですね。容量が約20リッターということで、こいつといい比較になるんじゃないかなと思います。で、性能評価のルールなんですけれども、よく同じサイズの板氷を、それぞれのクーラーボックスに入れて何時間経ったらどれぐらい溶けてるかみたいな検証をする動画が多いと思うんですけれども、今回は比較するクーラーボックスの大きさがそれぞれ違うので、ちょっと違う方法でやろうと思います。よくクーラーボックスの製品ホームページで容量の何パーセントまでの氷を入れて、何時間持ちましたみたいなやり方をやってるので、その方法を真似て、で、今回はこのクーラーボックスすり切り1杯の氷を入れて、何時間持つのか、何時間というか、6時間ぐらいのスパンで、見ていこうかなと思います。で、氷の調達なんですけれども、漁港の氷を使います。量販店で買ってもいいんですけど、クーラーボックスに1杯入れるっていうのに、板氷は向かないんで、大量の氷を調達できる漁港の氷を使います。で、ここ10キロ300円で買えるんで、いっぱい使えるってことですね。これ15リッターでやるとこんなになるんで、ということで、10キロ、これすり切り1杯なんですけど、当初の予定とは違ったんですけど、だいぶ性能は結構違うと思うんで、誤差ということにしてください。すみません。で、この中にはさすがに、氷を受け止められないので、家から持ってきた板氷をパンパンにして入ってます。で、この板氷マイナスいくやつなんで、氷を入れるよりはいいかなと思いますが、で、ずっと漁港にいるわけにいかないんで、ちょっとキャンプ場に移動してこいつらを炎天下で晒して見てみようかなと思います。今キャンプ場に到着して、そのままもう外に置いてます。雨が降らない限りは日中はこのまま外に置いておこうと思います。よりキャンプの環境に近い状態で観察できるんじゃないかなと思います。で、ちなみに今11時半ですね。氷を入れてから約30分経っています。で、さっきの製氷機がとんでもない製氷機だったんで、このヘリからの長さだけ測っていこうかなと思います。フィクセルが、ざっくりなんですけど8センチぐらいかな、8センチぐらいで、発泡スチロールがもうだいぶいい感じになってはっとんだなが、5センチですね、5センチ。で、ロゴスさんはもうすり切れいっぱい入っとるということです。0センチと、こいつは固形エキシビジョンみたいな感じで、固形が入っとると。ちょっと外壁触ってみましょうかね。外壁が冷たいっていうことは、もう冷気が逃げてるっていうことだと、一緒だと思うんで、どれぐらいか、これは全く冷たくないです。発泡スチロールも
全く冷たくないですね。全く冷たくない、ぬるい。で問題のソフトクーラーちゃんはちょっとひんやりするね、まあ、そこまででもないですけど、まあ、ただこいつの場合ね、下が結構ね冷たくなるんですよね、まあ、まだ漏れてもこいつもどうかな、まあ、日光にさらしたからぬるいのかわかんないんですけど、冷たくはないですね。まあ、個人的な願望としては2日目の朝までは氷が残っておいてほしいと思ってます。まあ、一応カタログ値では、まあ、日中30度いったとしても、まあ、40% の氷が 3.5 日持つはずです。でさっき今10キロ入れたら、まあ、半分ぐらいは入ってたんで余裕じゃないかなと。でちなみにですね、今外気温は30度ですね。で夕方には曇りになるか、もしかしたらちょっと雨が降ってくるかもしれないんですけれども、まあ、屋内でテストするよりは過酷な条件っていうのは、ま、間違いないかなと思います。ということでね、あとは経過観察やっていきます。今まだ4時15分ですね。で6時間まだ経ってないんですけど、雨がちょっと降ってきたんで、屋根の下に避難しようと思います。ソフトクーラーの方はもうこれ染みてますね、結露なんかちょっとわかんないですけど湿っちゃってますね、結露なんかもしれんけどね。こっちはもう全然大丈夫、シマノもここ浮いとるから全然大丈夫。とりあえずちょっと屋根の下に移動させます。はい、6時間経ったんで1回目のね氷の確認をしようと思います。ちなみに現在の気温が28度ですね。ピクセル、はい、めっちゃ残ってますね。何センチか、まあでもちょっとは減っとるかね、まあ、9センチぐらいかな。9センチ、10センチ、10センチにしましょうか、まあ、そんな溶けてないですね。次発泡スチロールです。スタートは5センチぐらいだったんですけど、6かな、6にしとこうか。6センチ、ほとんど減ってないああこいつはもう目に見えて減ってますね。まあ、スタートはこのヘリつらい位置だったんで、まあ、4センチぐらいかな、4センチぐらいですね。で、エキシビジョンのこいつ、これだいぶ溶けとんね、やっぱりね、だいぶ溶けてますね。まだ冷たいけれども溶けてますね。溶石に対してはこいつが一番氷入ってるんですけど、そもそもの断熱性能はそんなに高くないってことね。半時計ぐらいかな。まあ測定する場所でね、結構何センチかっていうのは大きく違うんですけれども、案外こいつが検討しとるよね。でこれは発泡スチロールで、こっちは発泡ウレタンということで、また6時間後夜にお会いしましょう。はい、今6時ですね。ちょっと6時間周期じゃなくなっちゃったんですけど、まあ霧のいいところで6時というふうにしてみました。まあ、ね、寝坊したんですけどはい、こんな感じですね。今19時間経ってます。さすがにちょっとこのヘリとかがね開いてきたような感じがしますね。で持ってみるとちょっとだいぶ水が溜まってきたなっていう感じがしますね。10センチ、11センチぐらいかな。で次発泡スチロール、こいつもねかなり、水が溜まってきたなって感じですね、まあ、このやっぱり側から外壁から溶けてくる感じですね。8センチ、9センチとかかな。
で次ソフトクーラーなんですけど、こいつはもうね下グッズグズ濡れてますね。やっぱり染みてきて保てなくなってますね。はい、だいぶ溶けましたね、うん、もうそろそろ入れた水の量に等しくなってきてるんかな。これ以上は水位下がらないかもね。10センチぐらいですかね。もうどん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 漏れてきてます。今車の中に避難してきたんですけど、こいつなかなかの勢いで水漏れしてるんで、水捨てようと思います一回。やばいぞ。で結局残ってるのはこれぐらいですね。まあ、もう一杯入ってたんですけど、まあ、昼に入れて翌日の今朝9時半でもうこれぐらいになっちゃうということですね。氷満タンに入れてですよ。だから保冷剤どれだけ入れて もうこのロゴスソフトクーラーでは、まあ、朝まで持たないということがもう分かるんじゃないでしょうか。そしてやっぱりね染みてきますね。中敷き振ったら水の音するんですよ。これどうするこれ。これ乾くのに何日かかるかね。無謀だった。ということでこの、ソフトクーラーはここでリタイアということにしようと思います。はい、キャンプ場から帰ってきて実験開始してから25時間経ってますね。まあ、丸1日と1時間経っとるということで、じゃあ早速見ていきましょう。だいぶ溶けてはいるけどもまだまだですね。まだまだ大丈夫ですね。12センチぐらいになってますね。こいつがね意外に強いんですよね。まあ、でもシマノよりも水の割合が多いような気はしますね。9センチ、10センチとかね。案外こいつがね検討しててこいつとこんなにいい勝負になると思わなかったですね。いよいよ試験の後半戦、突入していきます。2日経って後半戦ってなかなかすごいと思いますけど、じゃあ開けてみましょう。はい、半分以上が溶けたんじゃないかなと思いますね。でそしてこっちですね。もうまだ入ってますよね。黒船なんじゃないかって感じですね。もう島野と正面から殴り合ってますけど、こっちもマジ。あ、でもこれを見る限りシマノのクーラーボックスよりは溶けてますね。うん、溶けてる。こっちはもう3割ぐらいしか残ってないんじゃないかな氷で。今外気温32度ですね。まあ夏ということで、まあ、45時間って書いてあるけど48時間はもう過ぎてるんでなかなかいいね。こんなにいい勝負になると思ってなかったんですけどね。まあどんどん行きましょう。でまあ余談なんですけど、このロゴスのソフトクーラーの中敷きの水はですねもう取れませんね。まあちょっと水は減ったけど、あんまりソフトクーラーに氷を入れるのはやめた方がいいってことですね。今ですね3日目の12時ですね。もう丸3日経ってますね。まあ、正確には73時間経ってます。お、これはないね。あ、全部溶けましたね。ついに発泡酒ないよな。うん、ないね。まだ水はめっちゃ冷たいけど完全に溶けてますね。溶石に対して 45% の氷を入れて、3日と1時間持ちませんでしたね。発泡スチロールはこれで脱落ということになります。さあ次島野さんですね。まあ発泡スチロールはもう脱落してしまいましたけど、こいつはねほぼ水だと思うんですけど、じゃあ開けてみましょう。運命の商品が決まるか。トンと、あ、でも一応ねあるよ。一応ありますね。
あとこっだけ、こっだけしかない。もうほぼ溶けとる、ほぼ溶けとるけど、まあ、こっちはね多分10度くらいやったけど、こっちはもうね手入れとかすげえ冷たい。まだまだキンキンなんですけど、うん、氷の後もう手のひらサイズしか残っておりません。ちなみにどれぐらい充填したかというと、25センチに対する11センチだから、多分45はないと、こいつよりは多分ね厳しい条件でなったんじゃないかなと思います。いや、ということでですね、一応こいつ面目保った形になりましたね。こいつが一番でしたね。で、これ僅差でこいつが負けて、でソフトクーラーはまあ1日でダメでしたと。で、あのモンベルのちっちゃいやつは、まあ半日ぐらいかな、半日がまあ12時間ぐらいでダメでしたということなんで、まあまあはっきりね、性能差は出たんじゃないかなと思います。まあ、一応こいつカタログ時、カタログ時というか、まあこいつと同等であろうアイスボックスのまあ何日持つかっていうやつですね。 40% の氷を入れたら、まあ、大体 3.5 日持つはずなんですけれども、まあ、3.5 日って、84時間なんですけど、まあ、これ今83時間時点でもうこれぐらいの氷しか残ってないで、まあ持たんでしょうと、いうことで、まあ、でも3日目の、まあ、今12時なんですけど、3日目の朝ぐらいまではまあ確実に持つということですね。まあ、本当にねクーラーボックスの4割ぐらいまでの氷を入れてやってる人ってあんまりいないと思うんですね。あとソフトクーラーのあの限界を超えた擦り切れ一杯でね氷入れてやってる人もまあいないと思いますけど、ハードクーラー探している方の参考になりましたでしょうか。他のメーカーのクーラーボックスと比較とかもねいつかしてみたいなと思います。ということで今回の動画というか試験は以上になります。この動画が面白いと思ったら高評価と、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは頑張ってくれたクーラーボックスありがとうございました。そして皆さんご覧いただいてありがとうございました。それではまた動画でお会いしましょう。バイバイ。